こんにちは、参議院議員の西田昌司です。今日は12月の16日であります。実は12月の7日から昨日まで参議院の ODA 調査会のメンバーの一員としまして、ベトナム、ラオス、カンボジアに ODA の視察に行ってまいりました。従いましてしばらくの間このビデオレターの更新ができなかったんですけれども、今日はそのことも含め少しお話をさせていただきます。まず、ODA の視察で、感じたことですけれども、非常にですね、これらの国々、日本の ODA が、によってですね、社会保障の整備が進んでまいりました。特に、ベトナムは、本当に日の出の勢い、破竹の勢いでですね、これから経済発展、インドシナ地域のですね、権力になっていくことは間違いないと思います。その一方で、ラオスやカンボジア、ここはベトナムよりも随分小さな人口です、国ですけれども、農業国としてのですね、ポテンシャルが非常に高いと。で、ここに立派な灌漑施設をすればですね、間違いなくここはもう世界の食料の、この穀倉地帯としてですね、大きな発展ができるんじゃないかと、そういう気もしたわけです。いずれにいたしましても、日本の ODA が非常にこの地域で役に立っている。2年前に私はアフリカに行きましたけれども、アフリカの ODA はですね、文化的土壌がアジアと随分違いまして、つまり、白人が、この地域で奴隷を、社会を作ってしまったと。そういうことで、もう全くこの国家ということが、果たしてこの地域に成り立つのかというぐらい、ODA そのものがですね、非常に無力なものであるということを感じたんですけれども、他方アジアではですね、非常にその ODA が生かされているということが非常に印象的でありました。そんな中でですね、私も、この出張先からインターネットやなどでですね、国内のニュースを見てたんですけれども、国会が終わってから突然ですね、民主党の中で小沢幹事長を、国会に招致してですね、この政倫審に出席を要求するんだということが議論になりだし、しているんです。で、岡田幹事長に一任をしてですね、小沢さんを呼ぼうということになっているそうですけれども、今更ながら国会が終わってからなぜこういう議論になっているのかと。我々が参考人招致、承認喚問を含めですね、国会に小沢さんを出すようにと言った時にはですね、全く議論しなくて、野党が国会で物を言えなくなった、国会が閉まってからですね、今度は民主党の中で言ってるというのは、まさに最近の世論調査が示しておりますけれども、菅政権が支持率が低下して、それを扶養するためには、前の代表選挙で小沢さんを叩いた結果、菅さんの人気が上がったと。夢をもう一度と、そういう浅はかな根性がついて見えるわけでありまして、海外からそのニュースを見てましたけれども、本当にこの方々はですね、何の提携もなければ、自分たちの利益のことしか考えていない。本当に情けなく感じたわけです。いずれにいたしましても、おそらくですね、この状態では民主党内閣、もうそんな長く持たないでしょう。で、この内閣はですね、国民から愛想を尽かされてるんですけれども、この時期はですね、もうそんなに待ったなしでしょうね。年明け、この年末にもですね、大きな何かが起きそうな気がします。その時に我々自民党がですね、しっかりと受け皿を作らなければならない。そのことを強く感じたわけです。そういうことも含めですね、私がいつも言っているような戦後政治そのものを見つめ直していると。そういうことが、これからも必要になっていくと思います。また皆さん方にご報告させていただきますが、とにかく、無事帰ってまいりましたことをご報告させていただきまして、お話をいただきます。ありがとうございました。